はい、皆さんこんにちは、まなみです。2004年にネットで立ち上がったスレッドがきっかけで知られるようになった赤フォと呼ばれる存在をご存知でしょうか。そのスレッドを立ち上げた人物は、興味本位で宇宙との交信を試みているうちにアクアッホについて知ることになったとか。謎の存在アクアッホとは一体何者なのでしょうか。アクアッホと太古の火星の環境。アクアッホは地球に生命が誕生するよりもはるか昔の太古の火星に住んでいた生命体で、地球人類の起源にもなったと言われている存在です。アクアッホが暮らしていた頃のかつての火星には様々な生命体がいたそうです。その中でアクアッホは最も人間に近く、独自の文明を築いて繁栄を極めていたのだとか。科学的には2019年、金沢大学環日本海域環境研究センターの福士圭介准教授、東京工業大学地球生命研究所の関根康人教授らをはじめとする研究チームが、アメリカ航空宇宙局 NASA の火星探査車キュリオシティが採取した土壌などの堆積物のデータから太古の火星の水を復元して解析した結果、太古の火星の水環境は生命の存在に適していたことが分かったと発表しています。また2022年1月26日にはカリフォルニア工科大学のベサニー・エールマン教授らの研究チームが、20億年前の火星に水があった証拠を発見したと発表しています。それまでは火星の水は約30億年前に蒸発したと考えられてきましたが、エールマン教授らの発表でそれよりも約10億年長く存在し続けていたことが分かったのです。さらにキュリオシティが2016年に土壌から多くの酸化マンガンを発見したことで、過去の火星大気に豊富な酸素が存在していた可能性が示されました。酸化マンガンは大気中に多くの酸素がある環境で作られる物質です。そしてこの酸素はかつて火星に大量に存在したとみられる水が分解されて作られたものだと考えられています。また東京工業大学地球生命研究所のラミレス・ラムセス氏らの研究チームによると、海があった頃の火星は現在の地球でいうステップ気候のような温暖で雨も降る半乾燥の気候だった可能性があったとのこと。現在でこそ荒涼とした赤茶色の大地が広がる極寒の火星ですが、かつては生命を育める環境があった可能性は数々の科学的証拠によって証明されています。アクアッホの存在の信憑性については現在もネットを中心に議論が続いています。火星の生命の可能性のように、いつか何らかの形で存在が証明できる日が来るのでしょうか。火星の表面で見つかる構造物と地球の古代文明。地球に人類が誕生するよりもずっと古くから文明を築いていたというアクアッホ。彼らとの関連性は不明ながらも、実際に火星には人工的に作られた建造物ではないかと長年にわたって言われ続けているものがいくつもあります。中でも有名なのがシドニア地域にある人面岩ではないでしょうか。人面岩は1976年7月25日 NASA のバイキング1号が撮影した火星表面の写真で発見されました。火星のシドニア地域を撮影した写真の中に、長さ 3km、幅 1.5km に及ぶ巨大な人の顔のような岩が写っていたのです。これに対して NASA は、光と影の具合で岩山が偶然に人の顔のように見えるだけと発表しました。そして人面岩の発見から20年後、1996年に高解像度のカメラを搭載したマーズグローバルサーベイヤーが打ち上げられ、より鮮明な写真の撮影が可能になったことで、 NASA の発表の通り、光と影の具合で岩山が偶然に人の顔のように見えるだけということが証明されることになったのです。しかし一方で、人面岩は本当に火星人が作った人工物だと主張する研究者もいます。アメリカのソノマ州立大学のスタンレー・マグダニエル教授らは2018年6月、火星の人面石は自然物ではなく知的生命体の手による人工物であると結論付けた論文を発表しました。もしアクアッホが本当に人間に近かったのだとしたら、
人間の顔に似せた構造物を作ることは十分可能だったかもしれません。さらには進んだ文明を築いていたのなら、トリックアートのように角度や光の当たり方などによって人の顔に見えるように意図的に仕掛けを施すこともできたのではとも思えてきますが、さすがに考えすぎでしょうか。また近年では探査機の画像だけでなく、 Google Mars から送信されてきた画像でも宇宙人の基地や古代遺跡らしきものが発見されています。2015年には火星や UFO の研究家によって火星の地下へと通じていると思われる四角いゲートのようなものが確認されました。しかもこのゲートは一箇所だけでなく複数見つかっており、中でつながっている可能性もあるとか。発見した研究家はこれらは異星人が作り上げたものと考えているそうです。地球の古代文明でも地下空間や謎の入り口などは定番と言っていいですよね。そして火星で見つかっているゲートの中には縦15センチ、横7センチととても小さなものもあり、小人の文明が存在していた可能性も示唆されています。また火星の地表にはピラミッドのように見える地形がいくつも見つかっています。中でもバイキング1号が1976年に撮影した画像に映っていた約200メートルの間隔で3つのピラミッドらしきものが並ぶ様子は、エジプトのギザの三大ピラミッドを彷彿とさせられる配置です。そしてこの3つのピラミッドがある場所が人面岩と同じシドニア地域というのも何か特別な理由がありそうな気がしますね。また1999年にはマーズグローバルサーベイヤーが撮影した画像には、高さと一辺の長さが約50メートルのピラミッドの群れのようなものが映っています。山にしては小さく、自然にできた岩の群れにしては不自然なこの地形は火星文明を支配していた王たちの墓ではないかとも推測されています。さしずめ火星版の王家の谷といったところでしょうか。長年にわたり地球外文明との関わりが指摘されてきた古代エジプト文明、その中でもピラミッドはあまりに高度で緻密な技術がいくつも駆使されていることから、建造には宇宙人が協力していた、宇宙人が自分たちが利用するために作ったなどの噂が絶えません。他にも火星の表面には自然の岩とは考えにくいドーム状の構造物などもいくつか発見されています。かつての火星が生命の存在に適していた環境だったこと、またアクアフォが進んだ文明を築いていたことなどを合わせて考えると、古代エジプト文明の影に存在していた宇宙人とはもしかしてアクアフォだったのではと考えてしまいますよね。古代エジプト文明以外にも宇宙人と交流していたのではとの噂がある古代文明が存在します。果たして文明の裏には本当に宇宙人がいたのでしょうか。いたとしたらどの星から来た何者だったのでしょうか。人類の起源とされる宇宙人の共通点、アクアフォでもう一つ注目すべき点が彼らが人類の起源かということです。もともとはスレッドを立ち上げた人物を見た異星人が彼をアクアフォと勘違いしたことからその存在が知られることになりました。アクアフォが人間に近い姿をしていることをうかがい知ることができるエピソードですね。そこで異星人たちにアクアフォについて尋ねてみたところ、彼らは地球ではまだ見つかっていない天体の宇宙人との答えだったそうです。地球ではまだ見つかっていない天体の宇宙人で人類の起源となった存在と聞いて、シュメール文明の神話に登場するアヌンナキが思い浮かぶ人も多いのではないでしょうか。アクアフォが人類を作った目的は核戦争によって荒廃した火星の再生のための労働力にするためだったとのこと。一方アヌンナキが人類を作った目的は母星の惑星ニビルの大気流出を食い止めるために必要な金の採掘の労働力にするためだったと言われています。そして大気流出の原因は核戦争だったとも。また人類を作った方法も自分たちの DNA と地球の生物の DNA を掛け合わせたとよく似ています。やがて紀元前8000年頃にアクアフォは地球の中東地域に住み着いたのだそうです。
中東といえばシュメール文明の発祥の地であるメソポタミアがある地域です。一般的にはシュメール文明は紀元前3500年頃に現在のイラク南部あたりで突如として出現し、初めから高度に洗練された知識や技術を持ち、短い期間で発展を遂げた謎の文明として知られています。これについては、惑星ニビルで高度な文明を築いていて、それを地球に持ち込んだためと考えると納得できるのではないでしょうか。一方、アクアホも核兵器を開発できるだけの技術があるのですから、かなり進んだ文明だったことが伺えますね。なお、かつての火星で起きた核戦争については、前世が火星人だったと主張しているロシア人の青年、ボリス・キプリアノビッチ氏も言及しています。ボリス氏は、前世では核戦争で荒廃した火星の地下に住んでおり、二酸化炭素で呼吸していたそうです。そして、宇宙船に乗って惑星間を行き来する技術を持っていたこと、地球上の古代エジプト人と親しくしていたこと、パイロットとして地球を訪れたことがあることなどを語っています。さらには、ごく一部の火星人は戦争後も生き残り、現在は地下で生活しているのだとか。それが事実だとすれば、先ほどお話しした火星の謎のゲートやドーム状の構造物らしきものは、現在も火星人たちに利用されているのかもしれませんね。また、新約聖書の中のヨハネの黙示録に、この核戦争のことが記述されているとも言われています。聖書といえば、旧約聖書の創世記でも、神が自分の姿に似せて人間を作ったとされていますね。アクアホもアヌンナキも、聖書の神も、その姿形が人間に近かったというのも興味深いところです。同一の存在なのでは?とつい思ってしまうほど、多くの共通点を持ち、共に地球の人類を創造したとされているアクアホとアヌンナキ。もし本当にアクアホイコールアヌンナキだとすれば、アヌンナキの母星の惑星ニビルとは火星ということになるのでしょうか。ただし、スレッドを立ち上げた人物が異星人から聞いたというアクアホは地球ではまだ見つかっていない天体の宇宙人という言葉をそのまま受け取るならば、ニビルは当てはまりますが、火星は該当しませんが。太古の昔、火星で起こった核戦争から逃れて地球にやってきたというアクアホ。果たして地球に来る前に彼らがいた場所は本当に火星だったのでしょうか。もしかしたら地球に来る前にニビルに逃れ、次はニビルから地球に逃れてきたという推測もできるかもしれませんね。あるいは地球ではまだ見つかっていない天体とは、私たちがいつも見ている火星のことではなく、ボリス氏が言うような火星の地下世界であるとか、工事の世界のような、目に見えない私たちの知らない火星の別の一面のことなのでしょうか。いずれにしても、アクアホとアヌンナキは地球や人類の歴史を根底から塗り替えてしまう。そんな可能性を持っているのかもしれません。2019年、NASA はアポロ計画以来の有人による月探査計画を発表しました。アルテミス計画と呼ばれるこの計画では、2024年までに最初の女性と次の男性を月面に着陸させるを目標としていますが、最終的な目標は有人の火星探査です。いつか人類が火星に足を踏み入れた時、そこでどんなものを発見するのでしょうか。それまで核戦争の生き残りの火星人たちが元気でいてくれることを願いたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。ぜひグッドボタン、コメント、チャンネル登録などしていただけると幸いです。また見てね。